コパ・アメリカ2024のグループ B 第3節が6月30日に行われ、メキシコ代表とエクアドル代表が対戦した。すでにベネズエラ代表が2連勝で首位突破を決めている中、ここまで1勝1敗同士ながら、得失点差、プラス1、でグループ2位につけるエクアドルと、得失点差、0、で3位のメキシコの直接対決となった。スコアレスで前半を折り返すと、後半は突破するためには勝利しかないメキシコが猛攻を仕掛け、エクアドルが守りながらカウンターを狙う展開となるが、なかなか決定的なチャンスを作り出すことはできず。終了間際の90プラス7分にはメキシコが PK を獲得したかに思われたが、オンフィールドレビューの結果、ファウルはなかったと判定され、PK は取り消しに。このまま最後までスコアは動かず、スコアレスドローで試合はタイムアップを迎えた。この結果、引き分けに終わったことで順位は変わらず、エクアドルは2位での決勝トーナメント進出を果たし、7月4日に行われる準々決勝でグループ A を首位通過したアルゼンチン代表と対戦することが決定。一方のメキシコは3位に終わり、敗退となった。